こんにちは、動画頑張って作ってるところです。昨日ね、ダイソーに行ってなんとなくチョコチップメロンパンを買ったんですけどね、やっぱり僕はこういうパンはあんまり好きじゃないです。これがまずいってわけじゃないんですよ。やっぱり僕は基本的に乾いたパンが好きじゃないということがやっぱり改めてわかりました。時々なんかね、食べてみるんですけどね、食べてみるたびにそれを実感しますね。いやでも残さないですよ、後で食べますよ。で、あとこれね、山崎のランチパックチキンカレー、これはいいな、これ多分うまいだろうな。こういうパンは好きです。でもやっぱりラーメンとかカレーライスの方が好きかな。腹減ったなぁなんて思ってたらね、ちょうどお餅をいただきました。まだつきたてでね、ふにゃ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 って変だな、柔らかいんですよ。ちょっとだけね、レンジでチンしましたけどね。いただきます。うん、お餅もうまいし、今日は砂糖醤油にしたんですけどね。あー、そっか、冷蔵庫にね、枝豆があるんだよな。これをずんだにしたらすごいうまいんだろうけど、でもずんだ餅は作るのめんどくさいんだろうな。いや、作ったことないんですけどね。これ美味しいうちに食べちゃうなんてもったいないから、明日は全部お餅にしよう。お雑煮作って食っちゃうかな、もう。こんにちはです。今日はかき揚げそばです。今日まだ12月30日なんですけどね、もうそんなの関係ないです。もう年越しそばいただいちゃいます。昨夜スーパーでね、このかき揚げ売ってたんですよ。もうかき揚げ僕大好きでね、っていうかかき揚げそばに乗っけたのが大好きでね、スーパーで半額で売ってるの見かけるとつい買っちゃうんですよね。ということでいただきます。もう早速、とりあえずまあそばね、かき揚げもね、中と大があったんだけど奮発して大を買っちゃいました。っていうか半額だからね。エビ天も好きだけどかき揚げのが好きかな。こうなんだろう、僕はね、こうごちゃごちゃといろんな味が混ざってるのが好きなんですね。昨日お餅もらったんでね、お餅も食べようかなって思ったんですけど、まだこれが残ってるんですよ。困ったな、後で食べよう。それではゆっくり食べさせていただきます。あ、こんばんは、夕飯です。昨日お餅をいただいたんでね、雑煮っぽいものを作りました。どういう風に作ったらいいのかよくわかんない。まあ雑煮っていうとね、大体鶏肉とか使うこと多いんですけどね、僕はなんとなく使いませんでした。まあ野菜となめことかまぼこを煮込んだってそれだけなんですけどね。でこれだけだとさすがに脳がないのでね、これ削り節をかけます。雑煮に削り節ってあんまり見たことある方いらっしゃらないと思うんですけど、これね、確かに実際にやる地域あるんですよ。ということで、いただきます。まあまあまだな、動物性のなんていうのかな、旨味が足りないんでね、まあ鰹節で補充したんですけどね。このお餅ね、昨日いただいた時本当につきたてでね、ふにゃってしてたんですけど、今日もまだまだいけますね。まだ12月30日なんですけどね、年越しそばは食ったし、雑煮も食べたし、もうこれで十分ですね。願わくばね、明日半額のおせち料理が手に入らないかなと思ってるんですけどね。おせち料理にと関係するね、縁起のいい話とかって、そういうの長々と聞かされるとね、実は僕イライラしてくんですけど、だけどおせち料理の中身は大体好きなものが多いんですよ。特に伊達巻きが好きでね、伊達巻きだけはね、半額でなくても買いますね。あとまあ煮しめとかさ、田作りなんかもね、あれで一杯やるのちょうどいいんでね、できればなるべく安く手に入れたい。でも普通百貨店とかスーパーとか通信販売とかで予約取ってるおせち料理は高すぎますよね。あれはね、おかしい、いくらなんでも。まあ、卵焼きも大体うまくて、卵焼きは昼間作ったやつのね残りです。あ、そういえば今年は初詣も年末のうちに済ますっていうのがどうも流行ってるらしいですよ。幸先詣っていうらしいですね。幸先が良いの幸先で詣るね。まあ、僕はね、初詣自体行かないんでね、幸先詣も何もないんですけどね。だいたい初詣なんて言うけどね、そもそも2回3回なんてね、こう参拝しに行くなんて、そんな人って言ってそもそもそんないないですからね。あ、初詣だけ2回3回とかってやる人いるみたいですよね。なんかモテるお姉ちゃんとかモテるお兄ちゃんとかね、浮気者のお姉ちゃんとかお兄ちゃんとかね。まあ、ということでね、メインチャンネル明日大晦日更新しようかなって思ったんですけど、多分無理だな。まあ、ということでね、2020年の
動画の更新はメインスタブ含めておそらくこれが最後になると思います。今年もお世話になりました。来年もどうぞよろしくお願いします。サブチャンネルはともかくメインチャンネルだけでも見てください。皆様におかれましては良いお年をお迎えくださいませ。それではバイバイ。さっき良い年をなんて言ったんですけどね、その後晩酌モードに入ってます。乾杯。お疲れ様でした。飲んでるのはウーロンハイなんですけどね。でこれ柿の種なんですけど、ただの柿の種じゃなくってね、から入りしてあるんですよ。たまたま読んだ漫画に載ってたので、試してみたんですけど、まあものすごく美味しくなるわけじゃないんだけど、なんか出来立て感のね、あのグレードアップした感じになりますね。なるほどななんて思いましたけど。ついでにこれ作ると鍋振り、フライパンの振りのね、これの練習になるかもしれないです。あとこれはね、大根の酢醤油漬け、漬けすぎたかなとかって思ったけど、なんかまろやかになったぞということでした。それでは。